昭和再生ファクトリー。女優久保田真希さんのお父さんが使用していた思い出のカメラを再生。およそ50年前に壊れたカメラが令和の技術により動き出す。見た瞬間なんかすごい綺麗なのがすごくわかる。そして久保田さんの知られざる思いに救われたというかさらに凪良健一さんの昭和探訪北千住編も。